私はこの10年間ガチャリックスピンという道だけをねひたすら歩いてきたんだけど、この道っていうのがさ、もう普通のまっすぐな道とか一切なくて、もう常に急カーブとかすごい坂道とか、なんかもう本当に大変な10年だったなって思うんだけど、それは一人じゃ絶対歩くことはできなくて、こんだけね心強いメンバーが一緒に歩いてくれたり、あとはねその道がさ途中でこう暗くなってさ先が見えなくなった時でも、そういう時はガチャマンピンコが道を照らしてくれたり、それから他にもガチャリックスピンをね頑張ってほしいって応援してくれるみんながいてくれたから、この10年止まらずに走ってくることができました。本当にありがとうございます。No, no, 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 no,
日もいい人がいい、いつでも集合、みんな一人じゃない、ガールズたちもボーイズたちもジャンジャンジャンプをしてこうよ、飛べ飛べ、常に最高で最強で居続けるガチャピンだから、なんか不安はないです。ボキが一番最高最強になるし、もう頑張るしかないから、みんなついてきて。天神チームは思いました。ありがとうございます。もうなんか泣けてきちゃった。いろんなバンドに勝つことも難しいんだけど、過去の自分たちに勝負していくっていうのもすごい大変なことじゃないですか。でもそれをそんなこと言わない。もうちょっと一旦あっち行って待って。あのこの志村動物園みたいな。